さん、カノンルームの皆さん見えてますか？お帰り、あ、お、カノンのことは見えました？見えましたっぽいですね。はい、じゃあクルクルになっているので、今から楓さんを、あ、見えてる、よかった。楓さんをお呼び、リクエストしますね。リクエストを送ります。よし、だるまさん、ありがとうございます。はい、リクエスト、コラボ配信のところから、楓さん創作中です。楓さん、あ、いらっしゃった。楓さん、今配信してらっしゃる？さっきね、してるよっていう風に言ってたよね。リクエスト送信しますね。池田楓さんにリクエスト送信、送信されました。 OK、 頑張ってます。あ、リセット中、あ、わかりました。今切ってらっしゃるね、通りでね。あ、配信、あ、なんか音が聞こえた。おはよう。そわそわーんって言ってる。これはさ、あ、おはよう。おはようございます。なんかさ、わかんなくてさ、これさ、おはようございます。普通に配信始めててさ、よかったのかな。あ、今はですね、ちゃんとコラボできてると思います。ちょっと待ってくださいね。うん、よし。はい、繋がってるので。お、コラボ成功です。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、早速、始めていこうと思います。緊張する。緊張しますか？全然もう緊張なんてしないで、こう、まったり配信できたらなって思います。はい。はい、じゃあ最初にジングル。イェーイ。ありがとうございます。よいしょ。ありがとうございます。じゃあ、今日は、おはようさんちゃんラジオゲストさんと来てくれてありがとうございます。ありがとうございます。早速始めていきたいと思います。じゃあ、最初に、皆さんご存知だと思うんですけれど、改めて、池田楓さんの、プロフィールを、紹介させていただこうと思います。はい。はい、本日のゲストは、池田楓さん、チーム E です。9期生です。ニックネーム、カイニャン。血液型は O 型、身長は155センチ、生年月日は2000年の7月。出身地は、お、あら、大丈夫かな。今画面これが声、いなくなった。あ、もしもし、声聞こえますか？聞こえてないっぽい。コラボってなかなか。カノンがいなくなった。こちら。カイヤンさんがいなくなった。カエデさんがいなくなった。おー、カエデさん。こういう場合は、あ、カエデさんの方には、カノンがいなくなった。いない。いない。あ、音声が聞こえてる。向こうには聞こえてんのかな。もしもし、聞こえますか？聞こえてないね。そしたら、こういう場合は初めてか？初めてかもしれない。一旦落ち着こう。ふぅ、こちらは声が聞こえているが、声が聞こえてる。そしたら、こういう場合は初めてか？初めてかもしれない。一旦落ち着こう。こちらは声が聞こえているが、どうしよう。声が聞こえてる。そしたら、ファイニャンさんの、聞こえてるよ。どうしよう。 Wi-Fi をさ、
はい。え、Wi-Fi がさ、悪いのかなと思ってさ、Wi-Fi をさ、動かしてみたんだけどさ、はい、いないんだよね。どうしよう。声聞こえてますか？どうなってますか？カノンがいなくなってますか？そちら画面は、自分がいなくて、カノンちゃんはいるの。あ、そうなんですね。そう。あらららまあ、でもな、いないと、あれなんでいないんだろう。え、待って、違うさ、もう一個の端末の方でやってみてもいい？はい、大丈夫です。こちらとしては、あら。あれや。もう一個の端末の方でやってみるって言ってくださったね。今、タブレットでカイニャンさんの配信を見てたんだけど、多分ね、一瞬だったかもだけど、どっちも映ってたのよ。だけど今、一回こうリセットっていうことだろうね。一回配信が終わってる状態。ってことは、入り直してくださったっていう感じがするの。端末を変えて。ね。だよね。だから、カノンはリクエストを送信してるから、一回触らない方がいいかもね。もう一回誘って、あ！もう一回誘ってって、来てくださったコメントが。これはもう、ちょっと一回、コラボ配信見てみると、送信済みに、あ！いらっしゃらない。じゃあもう一回できるってことかな？一回成功したらもう一回できるのかな？申請済みリストにいらっしゃらないから、こっからリクエストすればいいんだよね。さあ、じゃあ、リクエスト。カエデさんのルームを探しに行きます、もう一回。再開。どこかな？ちょっと、探すのが大変。あった！カエデさんのルームにリクエストを送信します。送信、はい、あ、送信し、されました。はい、オッケー。リクエスト送信しました、もう一度。そしたら、どうなった？あ、ちょっと、お名前が出たよ。もしかしたら、これはいける？真っ暗だね、今。何やつ、更新してみよう。更新。どんな感じかな？あ、カイヤンさんのルームにカノンが映ってるかな？うん、映ってる。送信。黒い。カエデさんカエデさんカエデさんが、カエデさんがはっきり、さんちゃん映って、そうだよね。今、自分の画面も、カエデさんの画面も、カノンは映ってる。こんばんは、カエデさんの、ファンの皆さん。ファンの皆さん。コラボってちょっと難しいですね。これはどうやってしたらいいかな？またコメントが来るかもしれないから気をつけとけばいいかな。うん。真っ暗。真っ黒黒好きですね。あ、自己紹介しておきますか。じゃあコメント注意しつつ自己紹介しておきます。はい。じゃあ、歌う。お、声は聞こえてるのかな、もしかして。自己紹介しておきますか。あ、ええー、って来てる。カエデさんが、って来てる。ちょっと、声を、あ、でもこっちも出してるから、聞こえたら聞こえるはずだ。逆にした方がいいかもだって。こちらが受け取るっていうことの逆かな？合ってる？カノンちゃんしか見えない。お、乗っ取りかって。そんなそんな。カエデさん声聞こえますか？もう一度二人とも切ってやり直せばだって。うんうん。なんか不安なのは、一回リクエストをね、こう、送ると思う。ちょっと、一度切ろうか。どうしよう、声も聞こえない。あ、じゃあ、
こういう場合は、ちょっとまだ提案、まだ考え中です。まだ考え中なんだけど、考えとしては、一回二人とも切って、LINE で、電話してほしいな。うんうん。LINE で相談をし、どっちが送信するとかを、確認し合って、確認し合って、やり直す。で、やり直すには、多分、リクエストをもう一回送信することができないかも。だから、もう一回入れたらそのままでいいんだけど、入れなかったら逆バージョンとかそういうことかな？一回切って電話で相談してみようと思います。それがいいね、だって。じゃあ一回ちょっと切ってみようかな、皆さん。それで、ちょっと一回やってみようと思いますが、大丈夫そうですか？皆さんにね、ちょっとあんま、あれ、聞いても困っちゃったら申し訳ないんですけど。はい。一回、あ、電話して、あ、いい子で待って、あ、じゃあ一回切ろうと思います、配信を。さあ。行きまーす。楓さん映ってない、もうちょっと楓さん映した。あ、待って、コラボ待機中？